可愛いウサギさんたちが客席の中を駆け抜けていきましたね。さて、続いてはレゴンフライオンです。レゴンの語源はビレッグという体の緩やかな揺れを表す言葉と、ゴーというガムランそのものを意味する言葉からなる造語であると言われています。レゴンフライオンは数あるレゴンの中でも特定の物語やテーマを表現していません。そのために純粋に音と舞踊の型の美しさが際立つレゴンです。途中愛情を表現するアラスアラさんという振りがあるため、愛のレゴンと称されることもあります。それではどうぞごゆっくりとお楽しみください。